皆さんこんばんは。スナックフルールともチャンネルともちゃんママです。いつもご覧いただきありがとうございます。そして今日もお疲れ様でした。本当にお疲れ様です。今日はですね、土用の丑の日のお話をしたいかなと思います。先日インスタとかでもあげたんですけど、鹿児島さんのなんかこうどれくらいこんな大きなうなぎとね、スーパーで買ったんですけど3000円もして、でも美味しかった、日本一なのかな、確か鹿児島のうなぎって。そう、鹿児島に、私鹿児島出身なんですけど、鹿児島行った時ね、鹿児島でうなぎ食べたいなと思ったら、うなぎ屋さんはあんまなくてですね、なんでか東京とかに出荷しちゃってるのかなと思ったんですけど、やっぱねスーパーなりなんで、うなぎ屋さんに行くと、蒸して焼いて、関西風と関東風の、関東風のやつは蒸してで焼いて、なんかタレ付けで焼いてっていう形だから、で中まで味は染みてないね、ちゃんとうなぎ本来の味がするじゃないですか、そういううなぎ屋さんに行ったら。でもやっぱスーパーのはね、中にこう味が染みちゃう、タレつけて置いとくんだからね、それは中に味が染みちゃうんですけど、あ、これかと。ちょっと あんまりね、うなぎがね得意じゃないんですけど、たまには食べてみようかなと思って、どうせ食べるなら美味しいのと思ってちょっと高いの買ってみたんですけど、まあ美味しいよ、美味しかったです土用の丑の日ってなんで土用、夏に うなぎなのかって、本当はやっぱうなぎも他のお魚と違わず冬の方が脂が乗ってて美味しいんですって、本当は。だけど夏場になんでそのうなぎを食べる習慣をつけたかっていうと、一番その最初に発案した人が平賀源内さんっていう発明家の人、有名ですよね、がうなぎ屋さんに、いや夏場はあんまり美味しくないからうなぎ売れるようになんかちょっと考えてよって言われた時に、その土用のうなぎっていうのを広告を貼って営業してたらすごく繁盛したっていう言葉のあやというか、本当は冬の方が美味しいんです。そうだけど、だからアイディア商法だね。そうで、例えば、1日3食食べるってあるじゃないですか。これも本当は3食は本当は食べなくていいんだけど、エジソンだったかな、なんかトースターパンを焼くトースターを開発して、もっと回数ご飯食べさせたいって思った時に1日3食っていうのを浸透させていって、そのパンのトースターが売れたっていうね、それもアイディア商品、アイディア商品なんですって。でお相撲さんとかさ、2食本当はこの体に一番栄養を取り込むには2食とか、もうなんなら1食とかでも本当はいいらしいんですけど、2食食べるっていうのはその確かエジソンだったと思うんですけどの刷り込みなんで、確かにね。でもなんかたくさん食べる方が吸収率が下がるから、1日5食とかちょこちょこ食べてる人の方が痩せるとか言うんだけどね、糖質急激に糖質が上がっちゃうと脂肪がたまるのみたい、ごくって言ったけどねそうみたいです。なんか私たちはいろいろそういう力に、見えない力に踊らされてるねでもね、うなぎはね体に栄養も豊富ですしね、いいと思います。
ちょっとそれるけど、うなぎと梅干しは食い合わせが悪いみたいな、なんか昔からの言い伝えみたいな、よくあるじゃないですか。あれって結構科学的に検証すると本当にそれで合ってるみたいな、なんですって。その梅干しとうなぎを同時に食べると、そのなんとかさんとか科学的にそう調べると本当にあんまり良くないっていう。これは踊らされてないそう、なんだって。昔の人ってすごいですよね。あの納豆を一番最初に食べた人とか、あのホヤを分解して食べようと思った人とか、すごくないですかいつも思っちゃう、すげえなって。あとフグ食べてどれだけの方が亡くなったのかっていうね、どれが毒で、キノコとかもそうだし、人ってすごいな。というわけで今日はここまでにしたいと思いますさて今日はどんな一日だったでしょうか。今日もお疲れ様でした。また明日。おやすみなさい。少し早いんですけど。